はい、どうもこんにちは、くんちです。今日はね、ちょっともうじきお昼ということでゆっくりめの外出なんですが、今日行くところですね。あっくん、どこかわかりますか？足利フラワーパーク。はい、そうです。今日は、栃木県にある足利フラワーパークの方にイルミネーションね、今やってるらしいんで、そちらの方を見に行きたいと思います。まあね、あのイルミネーション夜なんで、夕方からなんで、お昼頃の時間帯から、出かけたいと思います。イルミネーションの時間までまだちょっとね、多分ついてもまだ時間あるから、その前にね、せっかくだから佐野のプレミアムアウトレットの方にもね、寄りがてら、向かっていきたいと思います。ちょうどね、今ブラックフライデーだっけ、ね、ブラックフライデーということでセールもきっとやってるから、なんかあっくんもいいものが見つかるといいね。ってことで、じゃあ早速、向かっていきたいと思います。それでは準備はいいですか？ではレッツゴー、行ってきます。はい、ではね、今佐野の方に着いたんですが、まあ、佐野といえばね、やっぱりせっかくなんでラーメンを食べに行こうということで、こちらの今麺屋陽介というところに来てます。ここね、なんか評価がいいお店ということで、ちょっとね、あの混んではいるんですが、町のそのチケット、これの QR コードで待ち組数が分かるってことで、うん、今車で待機してます。はい、あと19組で、ね、なかなかちょっと、でもラーメンだからそんなに時間かかんないんじゃないかなとは思うんですけど、待ちたいと思います。それではまた後ほど。19組待ったね。あくんも早くもたっついてる。はい、では待ちます。ラーメン、煮卵付きです。あくんも普通のラーメン。で、パパのが塩ラーメン。なんか塩ラーメンも美味しそうだね。ラーメン食べてみたけど、また食べてみよう。ラーメンしばらく行ってたのにね、食べたくなるよね。あっても美味しいです。美味しい。朝餃子もすごい大きい。一個がでっかい。本当だ。あっくんの手ぐらい。いただきます。すごい、手汁が。はい、ではごちそうさまでした。あ、美味しかったですね。うん、ママもいっぱい食べてましたね。餃子も美味しかった。餃子も美味しかったし、麺、ね、もすごい美味しかった。またこっちの方来たらぜひ来たいお店ですね。ということでね、今日寒いですがラーメン食べてすっかり体も温まったので、これから少しね、まだ時間あるから佐野プレミアムアウトレットの方ちょっとお買い物寄っていきたいと思います。それでは行ってきます。アウトレットの方到着です。なんかね、この雰囲気もすっかりクリスマスシーズンな感じで。そうだね、夜は綺麗そうだね。予想通り今日はブラックフライデーっていうことで、ちょっとね、軽くいろいろ見ていきたいと思います。スニーカー。はい、じゃああっくんの靴買いましたね。あっくんのものは大体スペースなんだよね。肝心な自分のものがいつも決まらない。あっくんは次何買った？レゴマリオ。キャラクターパックみたいな。じゃあ後で開けてみましょうね。はい、ではね、お買い物の方も終わって、まあ、時間も夕方になってきたんで、
足利フラワーパークの方に向かいたいと思います。はい、では行ってきます。これ手袋が必要だったね。結構寒いです。あ、見て、すごい屋台がいっぱい出てるよ。さあ、見えてきましたね。月がバックに綺麗な。すごいね、もう入った途端キラキラじゃん。本当だね。ほら、くん、こっち見て、なんかあるかぼちゃの馬車みたいになるよ。すごい。いろいろ見ていく。あ、これじゃない？あ、これだ。わあ、綺麗。まだ若干明るいからね。暗くなったらまた違うんだ。すごいね。すごいな、くん。これは富士。富士だね。今流行りの鬼滅の刃っぽい。はい。いいよ。よかったね。ということでね、足利フラワーパークの方を回ってきました。アックにとってのメインイベントはリンゴ飴を買うことでした。はい、ね、でもね、あの本当にすごい大きい規模でね、イルミネーション至る所で綺麗に飾り付けされてて、一足早いね、まあ、クリスマスみたいなちょっと感じで満喫できました。はい、これからあのクリスマス本番に入っていくんで、もしね、あの興味ある方、ぜひですね、ここ足利フラワーパークの方ですね、機会あったらお越しになってみてはいかがでしょうか。はい、ということでね、今日はこの辺で帰りたいと思います。それでは皆さん、さよなら、バイバイ。あっくんはリンゴ飴を食べながら帰ります。